はい、どうもこんにちは、スケです。いつもご視聴いただき本当にありがとうございます。今回ですね、Amazon プライムデーですね、始まりまして、実際に私が使ってみてよかったものっていうのをご紹介していきたいというふうに思います。過去の動画でですね、ご紹介したものもありますけれども、改めて今回のセールでですね、お得になっているものっていうのをご紹介していきたいというふうに思いますので、ぜひ最後までご覧いただけたらというふうに思います。では、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ということで早速解説をしていきたいと思います。まず一つ目ですね、アイリスオーヤマのサーキュレーターです。首振りタイプとそうでないものありますけれども、私は首振りタイプを購入してみました。価格もですね、2000円台ということで非常にお得で、6畳の部屋で使っているんですけども、快適に過ごすことができております。静音性については弱であればほとんど気にならないぐらいです。真ん中の中はですね、音が出ますけれども、作業などしてですね、集中しているとだんだんと気にならなくなってくるっていう感じかなと思います。夜寝るときなんかはですね、弱にしていればほとんど音は気にならないかなというふうに思います。普段はですね、床に置いて下に溜まっている冷たい空気を上に上げるように使っております。コスパ重視で考えている方にはおすすめのアイテムだと思います。はい、ではですね、次のアイテムは Amazon のベーシックノートですね。このノートブックですね、私リピート購入しているぐらい使い心地がいいと感じています。いわゆるですね、モレスキンノートの Amazon バージョンっていう感じかなと思います。私はですね、モレスキンの愛用者でもあるんですけれども、このノートも使いながらですね、気に入っているという感じでございます。このノートですね、モレスキンと同じようにハードカバーの仕様で、しおり紐もついているという感じですね。またちょっとしたものを入れておけるポケットっていうのも同じ仕様になっています。私の場合は主にイラストの下書きを書くことが多いんですけれども、書き心地も良くてですね、外出時も持ち運びがしやすいっていうところで重宝しております。できるだけ価格を抑えつつ、ハードカバーのノートを使いたいという方にはおすすめかなというふうに思います。はい、ではですね、次のアイテムは USB ハブですね。 M1 MacBook Air とウルトラワイドモニター、これをつないだりだとか、マイクとつないだりする上で活躍してくれるっていうのがこの USB ハブになってます。もともとですね、 MacBook Air っていうのはポートが少ないので、それを拡張する役割を果たしてくれております。具体的にはですね、サンダーボルト3、 USB-C、 SD カード、 USB 3.0、 HDMI のポートがあります。これはですね、高価格帯のハブと比較するとポート数少ないですけれども、ウルトラワイドモニターとマイクを常時接続しておくぐらいの用途であれば十分だと感じてます。実際に購入してみて、いつでも大きな画面で作業ができて、マイクでの収録もスムーズにできるということで、快適な環境になったと感じてます。はい、では次はですね、デスクに1台置いておくと便利なのがテーブルランプです。私はですね、本の世界観に没入するために読書するときっていうのはもちろんのこと、心を落ち着けてですね、一日の出来事をジャーナリングに書いたりするときにもぴったりだと感じてます。このテーブルランプですね、ボタンタッチで簡単に好みの明るさに調整することができます。またですね、コードレスなので自分が置きたい場所に移動しやすいっていうのも魅力かなというふうに感じてます。心地よい照明でデスク時間ですね、過ごしたい方にはおすすめのアイテムかなというふうに思います。はい、では次のアイテムは折りたたみ式の Bluetooth キーボードです。 iPad mini を使っていてですね、テキスト入力をしたいと考えている時にやっぱりキーボードがあると便利だと思います。でもですね、 iPad mini の横幅にあったキーボードだとどうしても入力がしづらいっていうのをですね、ちょっと悩んでたんですけれども、それを解決できたのがこの折りたたみキーボードです。広げた時のサイズ感ですね、普通のパソコンキーボードと同じぐらいです。細かい部分違いありますけれども、私がいつも使っているマジックキーボードと同じような配列になっているので、コマンドを押しながらコピーやペーストしたりとかっていうことで、いつもと同じような感覚で、テキスト入力ができています。またですね、折りたたみ式で持ち運びがしやすいので、外出先で作業したい時にも気軽に持っていけるっていうのは便利なポイントだと感じています。はい、次のアイテムはですね、タブレットスタンドといえばモフトということで私も購入してみました。磁力吸着タイプになっているので気軽に付け外しができるっていうのが魅力だと感じてます。縦型で配置することでキーボード入力でですね、メモをするときに見やすかったりだとか、スタンド部分に指をかけて読書するときにも結構役立ってくれてます。
横型でですね、配置するときは、グッドノーツで手書きをしたりとか、イラスト制作するときに活躍してくれているアイテムです。まあ、利用シーンごとにですね、自由自在に調整できるので、これからも活躍してくれるかなというふうに感じております。はい、そして最後ですね、私が毎日お世話になっているのが、この折りたたみ式のタブレットスタンドです。これはですね、iPad mini のサイズ感にぴったりになっていて、まあ、テキスト入力したりするときに正しい姿勢で作業する際に非常に役立っております。これがあるとですね、ミニパソコンのように扱うことができますし、長時間ですね、無理な姿勢で iPad 作業していて、腰痛とか肩こりで悩んでいる方にもおすすめかなというふうに感じています。またですね、折りたたんでコンパクトにできるので、外出するときにもですね、持ち運びがしやすくなっております。iPad mini をですね、自宅でも外出先でも使う方にとっては、1個あるとですね、便利なアイテムかなというふうに感じております。はい、ということで今回はですね、Amazon プライムでですね、セールになっているアイテムの中で、私が実際に使ってみてよかったっていうものをですね、ご紹介してきました。せっかくのですね、年に一度の大きなセールなので、少しでも視聴者の皆様が良い買い物ができるように願っております。少しでも参考になれば幸いです。またですね、この動画がいいなというふうに思えたら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いできればなというふうに思います。それでは本日も最後までご覧いただいて、本当にありがとうございました。